ましょう。4時一発目スタート、カマラ青年会チバリオシャイシャイ。国の民の今までの
Thank you.
you
カマラ青年会の皆さんに今一度大きな拍手よろしくお願いいたします。あ、やっぱり、はい、エイスターっていいね。いいですね。ぬからちむわさわさしてくるね。そうですね。最高やさ、うん、はい、ということでカマラ青年会、うん、演舞の後ではございますが、うん、ここで皆様にね、はい、注意というかございます。今日ですね、この近くで車ですね、路駐されている方々、あの辺なんかキングコング近辺ですね、路上駐車が多くなっていてということで警察が来ているということで、そう、あの沖縄署の玉木さんから電話して玉木さんから、ここら辺に路駐、はい、してる車を今、うんうん、パブリックレッカーさんにお願いしてるということで、ね、ね、うん、ぜひ、下取り出される前に、はい、車なくなってたら大変ですので、よろしくお願いいたします。はい、皆さん路駐の方は、はい、お願いしますね、はい、しないように。合わせ第三公民館のですね、近くに駐車場確保してますので、はい、そちらの方に移動して、ぜひともこちらで見ていただきたいなと思いますので、よろしくお願いいたします。はい、さあということで、今日はですね、うん、音響ですね、山里青年会の OB にですね、やっていただいてですね、もうイケメンですね。イケメンというか、もう人相悪かったかな。人相悪い、うん、人相悪いのあっちにもいるんですけど、あ、見えますかね。あ、りょうさん、すいません、りょうさん。はいはい、指さしてますからね。あちら、はい、山里青年会の、OB さんたちですね。はいはいはい、もう名前も呼びたかったんですけど、ピーということで、すいません。キョンビーさん、すいません、行っちゃいました。はい、ということで、続いて、うん、高志穂青年会の皆さんです。拍手よろしくお願いします。はい、高志穂青年会って言ったら、読谷でしょ。読谷、読谷といえば高志穂よ。読谷といえば高志穂青年会。違うんですか、マルサーさんとかじゃないんですか。あ、木梨青年会は今日は来てないらしいですね。来てない、うん、来てない。あ、読谷といえばやっぱりこの高志穂ホールもあるんですか。高志穂青年会ってすごいから。はいはい、あのさ、うん、青年会結成してもう73年になるらしいよ。はいはいはい、戦争終わってすぐにもう発足された青年会で、うん、はい、なんとこの高志穂キックっていうのがあるわけ。はいはい、見せてください、見せてください。帝国の開始むっちゃ甘いね。はいはい、してない、してない。あの帝国キックするわけ、こんな感じね。そう、でもあれすごいですね、青年会入る時も、うん、もう足また割れとかできないと、うん、もう青年会入れないってわけ。だからもう柔軟の高潮って言われてる、うん、柔軟の高潮。そう、まあ本当にですね、まあ伝統芸能のなんていうんですか、馬名の舞っていうんですかね。そうそうそう、ね、こういったのも取り入れてやっている青年会なんですけど、うん、じゃあやはり MG さん、何？読谷コールも見たいということでお客さんが言っているので、言ってないでしょ。誰？言ってない、言ってない。聞きたいですよね、皆さん。拍手よろしくお願いします。拍手よ、拍手よ。読谷コールあるのかな。読谷は、うん、定型クラッチ版滑ってるから。そうなんすか。バーンバーンしかバーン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 、クラッチ版が滑るわけよ。定型読谷は、はい、うん、クラッチ版も使い回しって言ってる。本当ですか。はい、よろしくお願いします。方いっぱいいますけどね。さあさあさあ、はい、準備はいかがでしょうかね。もうね、準備整ったようでございますがね、男性陣、女性陣ね、この踊りを見せていただきます。地方もかっこいいね、はい、そうですね、うん、なんかもう読谷って感じしますね。さあ読谷、女の子もよ、はい、日本の、 あの日の丸が入った旗、はい、あの何センス、センスね、センス持って、はい、また二人で踊るからセンスがいいわよ。ああ、センスがいい。センスだけに、あれセンスだけに、センスがいい。なんか僕が滑ったみたいになってるんですけどね。はい、はい、ということで、はい、準備整ったようでございます。準備 OK ですか。はい、じゃあ続いてお願いします。はい、はい、それでは行きましょう。読谷から